面の問題です。英語はしたんだよね。英語は記憶がある。じゃあですね、とにかく残りの科目をできるだけ効率よく説明したいと思います。で、ですね、中で行きましょうか。数学から行きますか。数学を出してください。でちょっとね、あと1個メールしてないかとかありますので、数学、準備をしといて、問い合わせとかちょっともう一回見たりしてほしいと思います。はい、お願いします。はい、じゃあ早速説明をしますね。いいですか。ルートはさすがにできないことはないと思いますし、一次方程式も大丈夫でしょうし、連立方じゃない、連立方も大丈夫でしょう。まあ、反比例はちょっとだけ不安なので、反比例の話をします。ね。反比例の時は必ずこの2つの式をすぐ思い出してください。比例定数は掛け算すればすぐ出るので、 x が3の時は4ですよというので、比例定数12と分かったらここに代入して y イコール x 分の12という式を作ってください。ね、で、x にマイナス2を代入したらいいということになります。はい、その次ですね。7番です。変化の割合、一次関数と言われたらこの形をしていて、こいつが変化の割合という名前があるので、これにマイナス3を代入しましょう。変化の割合がマイナス3。あとは b を見つけるために、とにかく関数は、90% 以上代入ですよ。この基本の形に B を見つけるために代入しましょう。X が2で Y が1ですよ。ね、X が2で Y が1ですよ。はい、一番これをこっちに移動すればいいですよ。はい、中央値を求めなさいという。で、31人います。こちらですね。31人の真ん中の人って何番目かっていう話なんですけど、これですね、実はこれに1足して2で割った奇数の時は、2で割ったらいいです。16番目。ちょっと証明しましょうか。とっても簡単に証明できます。3人います。3人いる人の真ん中って2番目。これはあっという間に分かりますよね。じゃあこの2ってどうして計算したらいいか。3人しかして2で割ってみます。ですね。奇数の時の真ん中の数を見つけるときは1足して2で割ったりする。今こう実験、ね、簡単なやつで実験すぐ分かりますから。
3人の時の真ん中って2番目なんですよね。3人1足して2で割ったら4、2で割って2なんですね。じゃあ31人の真ん中の人って何番目ですかというと、31人1足して2で割って16番目ということが分かるんですね。そしたらそこにヒストグラムがあります。16番目の人がどの階級に入っているかを探したですね。この上にですね、数字を書いていったらいいですよ。この上に数字を書いていきましょう。この辺でいくような気がしますね。はい、ここが3人ですか。ここが4人、8人、7人、7人ですね。はい、ここで7人いて、ここで15人います。ここまでで15人。でも16番目なんです。うまいよね、問題作った人ね。その迷うような人数で来てるんですよ。で、16番目の人ってもちろんここに来ます、ここに。15人何も足して22人ここまででいますから、16番目の人は、この階級ですね。この階級です。はい、下見ると4と書いてあるので、4ですよというのが正解。観察。いいですね。しっかり勉強すれば、なんてこともないんでですね、本当に。本当に。まだまだやれるとこたくさんあると思いますよ。次です。袋の中に1、2、3、4、5を1つずつ書いた5個の球が入っていて、同時に2個の球を取り出すとき、取り出した2個の球に書いてある数の和が7以上になる。ね。ですね。これは、こういうふうな樹形図書いたが早いと思いますよ。という感じで。はい。まあ、2個取り出した組み合わせってこんなもんでしょう。1と2を取り出したり、1と3を取り出したりとかね。で、全部で10あります。1、3、4、5、6、7、8、9、10通り。その中で、7以上というとき、7が入るかどうかって話なんですけど、7以上というとき、7入ります。ので、例えば、こいつ OK ですね。2がすごいな。足し算やったよね。足し算だったと思うんですけど。わやね。わやね。足し算だったよね。はい、7。そうですね。10個のうちの4個というわけで、100のうちの5人。で、1番が満点取れたら、もう思考感軽く入りますので、まずは1番落とせないと思いますけどね。じゃあ、してきた人で1番満点だった人、1番満点だった人。ファイナル、ありがとうございます。はい。そう、落とすとこはある程度はもったいないですね。特に3点回転とか落としたら相当大きいですからね。気をつけてください。はい、じゃあ2番いきましょう。野菜を生産していますけどね。トマト90個、全部で90個。で、3個入りのパックと5個入りのパック。これは今まで皆さん同じような問題がありましたよね。例えば生徒が39人いて、公園を掃除する班と、道を掃除する班で分かれてね、4人と5人の班で分かれると全く同じですよね。3個入りパックが X 個、5個入りパックが Y 個あるとしましょう。そしたら、まず 3X プラス 5Y で90ですね。とにかく公立高校は余ったりしないわけですから、いいですね。3個入りパックが X 個、
残りパックが悪いとあるとしましょうということになります。ですね。ですね。で、3個入りパックが 4X と。なので、3X、4Y、これで合計90個ですよ、ということになるでしょう。はい、代金ですけど、100円と150円だから、6X。これはダックだと思いますけどね。それ、式できた人、式できた人。できるよね、この式。はい、できると思います。数で1個、金額で1個ですよね。はい、もうこれから先、もし解けなかったら相談に来てください。もう多分50で割れます。計算に入るときは。これを書き直したらダメけどね。これはこのままそっと置いといてくださいね。計算は別のところでしてくださいね。0で約分して、さらに5で約分すると、とっても簡単だと思います。または0で約分して上3倍したらすぐ Y が揃ったりしますので、簡単に解けるでしょう。はい、じゃあ3番行きましょう。3番。ですね。異なる2つの奇数というところをマーカーで塗ってください。ですね。で、大きい方と小さい方ってあるんですけど、連続するが書いてなかったらですね、大事なのは、連続するがあるかないかなんですよ。連続する2つの奇数とかいうこの言葉があるとき、連続するという言葉があるときは、文字が同じです。一つの文字で表します。例えば、2n プラス1、2n プラス3というとき、ここが同じです。連続するがないときですね。二つの異なるって書いてあって、連続する奇数という、この連続するという言葉がないとき、ないときは、リンクしないので、文字が違います。例えば、2m プラス1って書いたら、2m プラス1というふうに、文字を変えてくださいっていうことですから、ですね。で、大きい奇数と小さい奇数とありますので、まあ、例えばこいつを大きい奇数にします。で、こいつを小さい奇数にします。ですね。大丈夫ですか？はい、ということで、ですね。大きい奇数の2乗と小さい奇数の2乗の和から2を引いた数はって書いてあるのでですね、まずそれをここに移すんですね。で、大きい奇数を 2n プラス1、小さい奇数を 2n プラス1と置く。大きい奇数の2乗と小さい奇数の2乗の和から2を引いた数はって日本語、今から言うとこも和からで塗ってください。問題文の左側、真ん中より左側、大きい方の奇数の2乗と小さい方の奇数の2乗の和から2を引いた数はまでです。そこまでマーカーで言ってもらったら、それをそのまま文章として書けばいいですね。文章として書けばいいです。ですか。で、文章として書いてですよ。で、式に直せばいいですね。で、
ミュージーの言い方になります。ですね。はい、ということでした。で、読んで割り切れるという時は必ず変形したら絶対最後にこれずっと計算していって最後に四括弧納得の形で必ずしないでいく。そして四掛け整数なのでとかこの数ここの式この式は整数になるのでとか必ず整数という言葉がいる。ちょっと心を込めてちょっと練習してもらうと必ずできるんです。ですね。人間気持ちでゴロゴロ変わるってですね。ちょっとその日あんまり気持ちが乗ってなかったらものすごく点数って下がるんですよ。だから試験の時にね気持ちをちょうどピークに持ってきてもらったらありがたいなと思いますよね。はい、じゃあ、4番いきましょう。4番、A さんの家と、家から1700メートル離れた図書館を結ぶ一本の道路に沿って A さんと A さんの妹が通う学校と公園があります。ですね。家から学校までの道のりが400メートルと書いてありますのでね。で、学校から公園までの道は600メーターであると。はい。だからこれずっとね、メモリのところに、その建物を書きましょう。いいですか？建物を書きましょう。こうゼロが当然家です。家からスタートするわけね。400って書いてあるところが、学校です。で、そこから600離れたって書いてあるけん、これに600を足して、1000って書いてあるところ、もうちょっと上かな。あんまり神経質にならなくていいですけど。これよりちょっと長めに取っちゃうからね。600行ったところ、つまりトータルで1000メーターのところが公園です。トータルで1000メーターが公園です。ね。はい。そしてそれから400行ったところですね。で、ここ1400行ったところですね。ここが図書館というのを。はい、まあこうなってて24分。公園で遊んだんですよね。公園から動いてますよね。そして30さあ行きましょう。準備できましたね。この辺は昨日から言ってますけど、電子黒板があればこの時間ね、書く時間は全くいらないわけで、よろしくお願いします。平田さん、いいですか？はい。A さんの妹が学校を出発してから、10分後の A さんの家から A さんの妹までの道のりを求めます。ね。10分後ということになります。なんか最近こうなりましたね、福田の問題。昨日も言ったんですけど、前はこっからスタートやったんだけど、0からスタートだったんですけど、それが、
ここからスタートになりましたけど、そうやね、昨日の授業、夜の授業を受けた人は同じ話なんだけど、初めて聞く人はよく聞いておいてください。この直線の式どうせ出した方がいいんですよ、計算上。で、こう赤で書いてください。で、この直線の見つけ方をこういうふうに昨日説明しました。y イコール横分の縦 x プラスこいつです。y イコール ax プラス b なんですね。さっきからしつこいですけど、一次関数というかは y イコール ax プラス b なんです。こいつが b そのものであることはもうすぐ分かっているわけです。接点、こいつ接点です。接点じゃ y 軸とぶつかったものですね。で、これをもっとかっこよく言いたかったら、x の増加量分の y の増加量。ね。やっぱり聞いたことあるんですね。x の増加量分の y の増加量。つまりそれは傾きですね。傾きは x の増加量分の y の増加量。でもそんな硬いこと言いたくないですよ。で、昨日は水が溜まる話だったんですけど、まあ、水が溜まるか見つかりかってどっちかが多いみたいね。で、道なりの特徴は、ここは小さくて、ここはすげえ数がでかいよって話を昨日ちょっとしたい。普通にありえんやん。今までは一目盛りとかいうところで勉強してきたわけ。ところが、12で600とかすごくないですか。ね。これが気にしなくてスッとね、そのままちゃんとこういう風に書けるようになると OK なんです。はい、つまり、あそこで一番最初のところの式は、y イコール 50x プラス400。一旦この式を作っとくわけですね。ここの直線です。これですね。作るのにそんなに難しくはありません。y イコール横分の縦 x プラス b です。それでそれに x に10を代入するという。ですね、10分後だったと思うので10分後というところをマーカーで塗ってください。で、10分後ってこう書いてあるわけね。 x 分後の、家からの距離を y と y メーターすぐ書いてある。つまりここの単位が x 分10分というふうになってたら、x が10ですよっていう話なの。ここは x に10を代入したらいいよって話。単位が一緒のところって、10分というのは x が10ということと同じなんですね、10分後というのは。というわけで、ここに x に10を代入すると、一番の問題が簡単に解けます。16秒間ですね。はい、簡単に解けます。で、2番いきましょう。熱の変域が、26以上34以下の時、我々の数式で表しました。もう、本当に何回も同じ問題が出るんですよね。普通だったら問題変えたくないと思うんですけど、なんで問題を作る方が変えないかというと、入試に11年か12年続けて出てるんですよ。そしたらやっぱ問題作るのはもう入試で取ってほしいわけですから、同じ問題出すでしょうね。本当にもうこんなに同じの問題は何回も解かせられてできんっていうか、相当やばいですよ。ほんとに。4番の2。めちゃくちゃ何回も出ちゃうわけですから。ですね。はい。まあ皆さんもそれぞれ、もうそろそろね、学校が始まるんで、提出物とかいろいろ準備が大変で、解いてなかった人いるかもしれないけど、これに関して言うと、
全員できないとおかしいです。本当にどうかしてます。なんかね、よくね、人が休日のようにしなさいって言うけどさ、でも会社とかに入っては、同じ仕事を何回も言われてできんかったら、何も言われるわけないっしょ、と思う。最近学生の頃にそれを期待とかないかんって言うたら傷つくのかよ。その本質で育てていけだし、バッチ社会に出したら耐えられないよね。それなりにいろいろ言われて知らないじゃないですか。理不尽なこと言う人もいますけどね。部活の不満ですね。たまに。いい先生もおっしゃるけどね。たまにいろいろおっしゃると思うんですよ。もうそれも勉強なんですよ。ある会社に入ってね、部長とか社長が偉いなんか理不尽なこと言う人もいるかもしれない。最後の最後はやめて他の会社に行けばいいでしょう。とりあえず、その会社にいるときは、その対応していかないんですね。いろんな出来事を想定して、自分ができるようになっていかないと思うので。で、これも、何回か話をしましたが、数が大きい方を上に立てましょう。ビルはマイナスにならないか。もうこれから先解けませんよ。で、引いたら B が9になっている。ここまで話をして、31日の剣申しでこれ落としちゃったら許しませんから。絶対出ますから。絶対出るって分かっちゃうってことを落としたら許しませんよ。はい、次です。本当はちょっとまた待ってね、この前みたいに。リスキーなことがあるかもしれないんですけど、軽く考え方だけ言っておきますね。考え方だけ。3番は取らなくてもいいんですよ。ただこれは取りやすいタイプやったかもしれません。軽く話をしますんで、ある程度仕上がってる人はちょっとチャレンジしてもらっていいですよね。ただくれぐれも本番では時間かかるんで一旦飛ばした方がいいと思います。さあ行きましょう。A さんは妹が学校を出発してしばらく経った後、やはり図書館に行くために学校を出発し、毎分 80m、はい、そこの赤で塗ってください。で、一定の速さで歩いた。ですね。A さんが妹が作ってきたのは、A さんの妹が学校を出発してから20分ぐらい歩いた。ですね。はい、A さんが学校出発したのは、A さんの妹が学校出発してから何分何秒後であったかと思いますけど、これはめちゃくちゃ簡単だったような気がしますけどね。A さんの妹が学校出発して20分後。20分後ってどこにいるかっていうと、公園にいるんだよね。学校からやけんね、ちょっと確認するね。学校からやけん、どうするかって言うとね、こんな風に考えたらいいんですよね。大体でいいですから20分前とか取るんですよ。で、妹がどこに、これ妹なんでしょ、これ。そうやね。妹が行ったやつなんで、20分後って公園にいるはずなんですよ。で、お姉さんは学校を出発してってことになるんで、
どっかこの辺で。こんな感じになる？お姉さんはこんな感じになる。バックスパスよね。こんな感じになるんですね。20分後に追いついたんですから、大丈夫。同時に出発したらいかんとか、同時に出発したらいかんと。まあ、どっかここら辺からこうなるやん。学校出発するんでね。というわけでした。はい。で、これが20と、線なんですよ。ですね。そして、ですね。ここで大事な考えが一つあるんですよ。速さの傾きなんです。これはよく使います。速さの傾き。で、y イコールですね。80x プラス b なんですね。とりあえず、お姉さんのこの青い直線。お姉さんの青い直線。で、b を出したいんですよ。b を出すために、20分後、妹どこにいるかっていうと、まだ公園にいるみたいですから、ここに20と1000を代入して、で、b を計算して、1600だとマイナス600かな、まあ、例えばこんな風になってですね。ね。それで、y に400を代入するんです。ここが知りたいみたい。ここが知りたいと。ここが知りたいと。で、学校だから y が400なので、ここに400を代入してということになります。はい。は、それで計算すると、12分30秒が出ます。いいですね。じゃあ、5番に行きますよ、5番。はい、5番見てください。AB イコール AC の二等辺三角形があります。で、下の図のように、B を通り、辺 AC で平行の直線上に点 B を取ります。ね。はい。B を通って、ですね。AC に平行というところをマークに貼ってください。B を通り AC に平行。まあ、平行というと、同位角とか錯角って感じね。ですから、ちょっと作っていきますからね。問題文に沿って作っていきますからね。言ってくださいよ。はい、5番です。二等辺三角形があります、最初に。まず二等辺三角形は先に存在する。で、B を通って AC、このように平行な直線が引いた近くです。平行で見えるんです。これとも平行です。B を通り AC に平行な直線を引いたと書いてある。ね。で、点 E を AE イコール BD となるように取りますよと。B を通り AC に平行直線に点 D を取る。ただし、D は AB について C と同じ側に合わせる。また、点 BA 上に A の方向を伸ばした直線上に、はい。一応 B を先に取りますね。ちょっと平行の器具をこっちから取る。まあ、D をするとこの辺取るでしょう。決めます。
ね。そこも平行ですよ。平行ですよ。で、この BD と同じ長さで、これを延長したところに E を取りましょう。これとこれが同じ。はい、そしてこう結びましたと、ね、で、この三角形とこの三角形の合同を言いなさいですね。人と違って全部書かなくちゃいけないので頑張って書いてくださいね。まず家庭よりですね、二等辺三角形ですよと書いてあって、まあ、家庭よりというわけで、はい、AB と、あ、ちなみに三角形 ABB、三角形 ABB と言ったら三角形 ACE、はい、家庭より AB イコール AC、ね、はい、これちゃんとこう並んでますね、AB と AC、ね、これ一番。もう問題に書いてあるけど、AB イコール AC って書いてあるけどね。もう一個書いてありました。BD イコール AB。はい。これ BD イコール AB。はい。BD イコール AB。ちょっと待った。並んでないな。BD イコール AE やね。なんて言うか、並べ方が間違えた ?ABD やけ、あ、間違えちゃう。間違えちゃう。CAE ですね。すいませんね。ABD ときたら CAE です。CAE。最初をしっかり並べとかないと、間違う。ね、ごめんなさいね。CAE です。で、AB としたら、CA、CA のいいね。どっちかというと、AC でももちろん間違いじゃないんだけど、まあ、同じように並べるとすると、AB は CA。そして BD は AE。ね。はい。で、あとは、これ平行だって書いてあるんで、AC 平行、AC 平行、BD より、同位角が等しいんですよ。今回は三角じゃなくて同位角。こんくらいはちょっとやっぱかけてほしいかな。はい、ここが等しいってことですね。この角とこの角は同位角で等しい。覚えとおう。こことここ同位角。角 ABD。角 CA、ね、素直じゃないですか、今回はとっても。で、1,2,3 より2組の辺とその間の角がそれぞれ等しい、ね、本番では絶対変えてくださいね、文章2組の角とその間の角が等しい。はい、次です。AB が3、BD が2、もうここも難しそうやったら途中でやめますからね。途中でやめますよ。AB が3で、BD が2ですか。BD が2。ね。四角形 BDCE。四角形 BDCE。あ、全部大きいやつ？こいつ？ BDCE という四角形は、三角形 ABD の面積の何倍ですか？三角形 ABD。こいつやね。この三角形ね、もう何倍ですかって言いましたよね。簡単じゃない？今回は。で、皆さんに前に言ったように、照明を使えってことでしょ。5の2を解く鍵は
この位置を使えてるというね、この位置を使えてるというです。つまり合同というのを使えてるというです。いいですか、ここよく聞いてくださいね。これをちょっとこうしますからね、皆さん平行やけんさ、まあ大抵こうできとうわけだよ、大抵が。で、ここが2で、こう3って言うんだよね。大抵は、上抵の方が平行やったら、大抵です、とにかく。ですか？今、こうなってるんですよね、例えば。これ、ズバリいきますよ。面積って2対3じゃないですか。なぜでしょう。高さが共通や。平行やけんね、平行やけん、ここの高さと、ここの高さって等しいわけ。平行やった。そしたら、底辺かけ高さ割るんでしょ？底辺かけ高さ割る。ね。で、結局2と3になるからね。だけんさ、ここの面積が2で、この白いところは3なのよ。そして、1番を使え。合同焼き、ここも2なんですよ。めっちゃく簡単ですよ、これ、今回。今回はこれを飛ばしたらいかないかね。だけど、ほんとすいませんね。これ、2015年が簡単すぎると思って。で、簡単な時は頑張ってもらって言う。ただ、本当に申し訳ないけど、本番は飛び抜かして、それから戻ってきてください。絶対にそっちの方がいい。ね。本来も俺も頭が働くときと働かんときは極端にあって、ちょっと頭の中がごちゃごちゃしちゃうときって、家帰ってプッチ見たら、めちゃくちゃ簡単だったなんであのとき説明時間かかってんのかって、もうちょい反省したの。ね。そんなこともあるので、今回はめちゃくちゃ簡単なんですけど、とりあえず飛びのかしといて、全部、ね、4の3と5の2と6の3は飛びのかしといて、とりあえず、軽く見直しが終わったら戻ってきてください。できるな。で、今回の問題は超絶簡単だったんです。この意味わかりますよね。底辺かけ高さ割る2、これね。底辺かけ高さ割る2、底辺かけ高さ割る2。高さ割るのが一緒なんですよ。だから底辺が2対3だったら面積も2対3になるんですよ。ということは、ここに台形があるので2対3なんです。そして、一番で合同って証明したから、ここの面積見えたらこっちも2なんですよ、合同焼き。だったら、いいですか、この台形、四角形がならないの。2と3と2に対して。で、この三角、どっちが先に書いてありました？三角形は。あ、四角形は近いじゃんね。さあ、最後はですね、A は B の何倍かって言ったら、この和が書いてある方が先なの。いいですか？だから、A 割る B にすれば関係ね。今回は、四角形は三角形の何倍か近いちゃうき、7割る B なの。で、2分の4。今回は4の3も簡単やったし、この2も簡単なので、ちょっとしたら6の3も簡単かもしれないですけど。まあやってみましょう。はい、6の1番ですね。6の1番です。ですか？AB が3、AB が3で、BC が5で、CA が4。で、角 A が90度。これ、この前から何回か出てきてるんですけど、2学期の一つのね、3年生の数学のメインイベントの三平方の定理っていうのがあるんですけど、直角三角形で超絶有名な直角三角形、3C5 の直角三角形と言われています。ですね。はい、AB とねじれの1、AB とねじれの1。ね。これは多分大丈夫と思うんですけど、念のためにもう一回説明しましょうか。はい、いきますよ。
なんかね、教える側としてはね、どこに照準を合わせて教えたらいいかっていつも悩むんですけど、中には本当に数学が全く苦手でできないという人も本当にかもしれないですね。すいません。逆にものすごくできる人って、さっきみたいなところ、さっき飛ばそうかみたいなところの説明が欲しい人もおるじゃんね、正直。で、まあ、できるだけみんなが満足できるようにしたいと思っています。通称、ビジネスの世界では、顧客満足度ですね、と言います。CS とか CS。カスタマーのサティスファクションというやつ。はい、お客さんはどれだけ満足するかですね。だから、うちの塾としてもですね、皆さん満足していただくために、冷蔵庫を設置したりとかで温めた方、これからね、寒くなってきて、受験がいよいよ直前になると、冷たいやつで温めると食べたくなってですね、あのその電子レンジと。で、いきます。これとねじれの位置ですね。これとねじれの位置。で、この平面像は全部ダメですよって言いました。これが入ってる平面とここに四角形があるんですね。で、ここに直角三角形があります。はい、そしてこれをこのままの形で平行移動して重なるやつを探すんですけど、はい。そして別にぶつかってるやつを探すけど、ない。残ったのがねじれの位置。こいつと、こいつと、こいつです。ね。あとはアルファベットで追いかけてください。で、2番いきましょう。塗り示す立体において、辺 AB を3等分する点を A に近い方から GH とします。ですね。はい、3等分する点いきますよ。で、3等分する点。三等分ね。ね。はい、GH とします。いいですか。で、6点 GBCFEH を頂点とする立体の体積を求めてください。GBCFEH。GBCFEH。あ、これ意外と、屋根型よね。屋根型って結構よく出るんですけど、わかります？こう切り落とした形じゃない？屋根の形になるのわかる？真横から見たらさ、真横から見たらもっとわかる。真横から見たら今こんなになったわけだよね。真横？こう切り落としよう。屋根みたいになるって。ね。じゃあ、もともとの三角柱があるやん。もともとの三角柱から三角錐を2個引いたらいいよね。で、ファスト分かりますか？ここを底面積にしましょう。とりあえず、ここマーカーで塗ってください、皆さん。底面積6です。まず、でっかい三角柱を計算しましょう。高さが分かってましたね。高のどこでちょっと。AD に関する長さどこかありましたか？あった、AD6 センチしかじゃん。ね。AD6 センチしかじゃんです。だから、もともとよ、もともとの三角柱は、底面積かけ高さやけ、ここだと6近いじゃん。底面積かけ高さやけ、6×6 で、もともとの三角柱が36。はい、この三角錐、この三角錐。3分の1かけ、底面積かけ、高さ。3等分や6を3等分して2、2、2ですからね。なんかこの年は偉い簡単やね。
本当に作った人は変わったのかな。で、こっちの三角錐の体積が4。じゃあこっちの三角錐の体積も4。だから、36から4の2倍が8引いたらいいですよ。28ビット、8ビット。じゃあ、さすがに最後の最後はちょっと難しいかもしれませんけど、ちょっとチャレンジしましょうかね。で、三角柱の AEF を通る平面で分けたとき、ね、できる2つの立体のうち、頂点 B を含む立体の表面積。たまに出るね。これ難しくないから。よく聞けてください。ですか。これでちょっといろいろ書いたんで、もう一回書いてもらっていい？6の3を仮に頑張って解こうとなったときよ。まあ、図をもう一度書くっていうのをね、頭に入れておいてください。これを面倒くさがらずに、そしてある程度正確に書く練習をしたらいいと思います。平行四辺形を作るような感じでね、平行四辺形を作るような感じで書くと大体うまくいきます。こいつも平行四辺形、ね、こいつも平行四辺形、こいつも平行四辺形。準備できたですか。今日はちょっと3問とも意外と簡単になったんで面白いな。いや絶対31日難しいから。こんなに簡単なことないと思う。あまりにも簡単すぎる。これ変更信じては。はい、こう結んで、こう切っていったら分かります？ですね、ここに切り口ができるんですよ、三角形。こう斜めに切っていきます。斜めに切っていきます。ね、E と F。こう結んだらしいです。そしたら、上半分と下半分に分かれてやる立体が。ね、わかる？ B を含む方って書いちゃったったよね。頂点。B を含む立体の表面積は、B はここにあるけんね。つまり、下半分？下半分の表面積と上半分の表面積を比べたら、下半分の方が広そうですよ、表面積。どれだけ広いですか？難しくないんですよーと気をつけてください。ですか。上半分と下半分でですね、まずここを見てください。ここいいね。どうしようか。ですね、なんか番号図、こっち側の立体が2番とかこっちが1番。まあ、簡単にいいかな。これね、正面から見たら、こうなっちゃっちゃうけど、こういうふうに切り口入っちゃうわけよ。ここって表面積の差つかんやろ。同じやろ。だけど、ここね、五分調和で、こことも五分調和。次行くよ。こことここも五分調和？この三角形。こことここも同じだ。いいですか。はい、向こう側行きます。向こう側行きます。向こう側見てもこんな風になったわけない。だからこことここも同じなの。何つう切り口見てください。切り口当たり前やけど重なっちゃうと切り口も差がつかないと。わかる。
あのね、あの問題の意味さえ分かれば、大したレベルの問題ないんですよ、これ。表面積という学科、表面積計算せないかんとか思う必要なくてですね、いいですか、こっちとこっち同じ、こことここ同じ、向こうもこことこ同じなんです。あ、まだここで少し触ってますね。で、切り口も同じ。じゃあ、唯一差があるところって、下じゃない？下の長方形だけが、こっち側の下半分の表面積で唯一、こっち側になくて、こっちになくて、こっちにあるやつって、下の長方形だけじゃないですか。だから下の長方形だけ面積が広いよって話。めちゃくちゃ簡単ですよ。びっくりしましたね。簡単すぎて。はい。だからは5630。面積の差は30ですよ。ちょっと俺これ解いたばっかりで丸付けしてないかもしれないけど、多分答え30になってなかったですけど。30になってたら、OK です。こっちでしょ？その正体はこっちです。この下の面積の分だけこっちが多いと、あとは全部一緒なんです。どっちも持っておったら面積の差は近いね。ということでした。いいですかね。じゃあね、もうちょっとだけやりたいんでですね。して休憩取りたい時期なんですけど、もう解いてない人が結構多いと思うんだけど、何やりますか？英語だけ説明だったでしょ？数学だったでしょ？あと、国語、社会、理科。取り行きましょう。国語解いてみたいなって人。理科、行きたいな。社会。圧倒的多数による1対0で理解がありますよ、ね、いやだって誰も手を挙げないでしょ1対0ってすげえさえないですか、ね、0-0ですか、はい、じゃあ理科をダッシュで解いてください。で、解いてる人はですね他の科目してても構いません、はい、点数出しますもんね、せっかくでもね、今の数学も点数出しちゃってくださいよ。理科を説明してないよね。まあ、理科初めて見たんで。で、一応問題解いたところで一旦休憩取りました。ね。で、休憩終わって理科の説明からスタートします。いいですか？さあ、頑張りましょう。